オデュッセウス様、トロイアが降伏する気配はありません。大きな猫の像を作り、中に兵士を忍ばせるのです。猫の可愛さにトロイアの人々は必ず像を町の中へ運び入れるでしょう。こうしてギリシアの人々は大きな猫の像を建設し、できましたね、オデュッセウス様。鳴き声も出ます。可愛い。尻尾も動きます。ますます可愛い。この子はもううちの子だ。可愛いな。可愛い。トロイアとの戦いは少しだけ長引いたそうです。